30台ぐらい、山の方面から山の方面に、観光客が少なくても、路面の悪いとは、あ、本当だ、地肌見えるわ。打撃でね。そんなしんどくない？触ってもそんなに。いやどうやってやるんかなと思って。これが微妙に1ミリぐらい。泣いてた。なんか終始漏れる。これが結構熱い。これあげようかな。これを。結構微妙なことだよ。これで斜めに。はい。これで多少上げてください。はい。オッケー。外れるとやっぱりあそこ。そうですね。これでファン当たらないで上げても大丈夫です。いい。はい。はい。ありがとうございます。はい。
ちへ。そっちかね。ほらこれ。こんにちは。枕木に並べるで、じゃあ枕木も作ろうか。でかいしないよ。
マウント取るなんか電池があったっけ。これだから今ぐらい考えて。反対側の。あ、そうだね。足のところで乗せた方がいいですね。こういう感じなら入るかもしれない。下ろした。おじさん、ワイヤー。違います。すぐまでね。